客様に金沢競馬出走取り消しのお知らせをいたします。金沢競馬第11レース5号馬サンデープリンセス号は出走取り消しとなりました。従いまして5号馬に関する勝ち馬投票券は発売いたしませんのでご了承ください。お客様にお知らせいたします。明日9月6日月曜日は盛岡競馬、大井競馬ナイター、帯広競馬ナイターの全レースを場外発売いたします。
最終レース第11競争パドックをお送りしていきます。サフラン賞第11競争サフラン賞 B2 クラスの特選です。 1500m この競争5番サンデープリンセス出走を取り消しています。8頭で争われます。解説は専門誌北陸西村直也さんです。なおパドック周回中熱中症対策のため救命がマスクを着用していないことがあります。どうぞご了承ください。1番からご覧いただきましょう。1番ロゼオランジュ、今日は412kg マイナス3、どうでしょう。はい、まあ、一時は400kg を切ったぐらいの時もありましたけれども、まあ、こう今は本当にこう調子が伴っているようで、まあ、こう馬体の方もしっかり移します。まあ、できれば外枠の方が良かったんですけれども、うん、まあ、今回内枠ではありますけれども、こうスムーズにこう揉まれず運ぶようなことがあれば、うん、まあ、もう一段やれていいのかなと、まあ、そういった雰囲気です。2番のスイートイレブン、現在連勝中です。442kg プラス5。はい、まあ、東海の時はまあ本当にまあこう短い距離でまあ着いっぱいといった感じだったんですけれども、まあ、本当にまあこちらに来てまあしっかり勝ち方を覚えた感じです。まあ、馬体の方もまあ引き続きしっかり移しますし、まあ、今回まあ先行勢が揃った 1500m といったところで、まあ、展開がどうかというところですけれども、まあ、状態としてはまあ非常にいい、水準を維持できていると思います。3番銀ちゃん、連勝中ですが今日は久々となります。490kg マイナス2。はい、まあ、こう久々にはなりますけれども、まあ、こう非常にこうしなやかな感じで、まあ、休み前の連勝中と変わらずいい雰囲気でした。まあ、南関東の B クラスで構想していた時はまあもう少し少なめ、まあ、460か79ぐらいだったんですけれども、まあ、こう今ぐらいの体重でもまあ全くこう緩いというよりも、まあ、むしろこう非常にまとまりがあってよく映しますし、まあ、今回まあ休み明けの分がで、まあ、息の持ちなんかも含めてどうかですけれども、まあ、こう雰囲気としては悪くありませんでした。4番の花色小町、今日は420kg プラス6。はい、まあ、前走で少しまあこう、体重が減ってしまいましたから、まあ、今回少しでも戻ったのはプラスだと思います。まあ、このまあもう少しこうふっくらした方が見た目にはいいんでしょうけど、まあ、こう状態としてはまあこう今斜面の感じなんかもいいみたいですし、まあ、こう悪くない、雰囲気で今回も臨めると思います。5番は出走取り消しです。6番参りましょう。江戸のテムペスタ、449kg マイナス6。はい、まあ、バット雰囲気なんかは変わりないんですけれども、まあ、こう金2000、まあ、B クラスに上がった2000が、まあ、少しこう押し上げかなわずと、まあ、そういったレースです。まあ、少しこう疲れがあるのかもしれませんし、まあ、今回先行勢多数でまあ展開が向く可能性はあるとは思いますけれども、まあ、そういったあたりが少し気になります。7番マッキンユー、450kg マイナス2。はい、まあ、暖かくなってからまあ調子を上げる傾向のある馬ですけれども、まあ、その傾向通り、今年もしっかりとこう気配が伴ってきて、まあ、金層も非常にまあいい内容です。まあ、どちらかといえば両馬場、ラチ沿い、こういったあたりが構想の条件だったんですけれども、まあ、前回あたりはもう桃場で外からしっかりと足を伸ばしてきましたから、まあ、本当にまあ今は調子が伴ってきたんだと思います。8番のサイモン・ジルバ、2着続いています。3走前はコンマ5秒、2走前頭差、そして前走はコンマ2と僅差で、惜しいレース続きます。457kg マイナス9。まあ、惜しいレース続いていますけれども、まあ、昨年はまあオープンでもそれほど崩れずかけた馬ですから、まあ、どちらかといえばまあ取りこぼしと、まあ、いったふうにも、まあ言えるというふうにも言えるかもしれません。まあ、ただまあこう2ヶ月休養があったんですけれども、まあ、復帰後は順調に来ていますし、うん、まあ、本当にまあ今回あたりのメンバーならば、まあ、ものにしたいところだと思います。最後9番ラフカディオ、510kg 変わらず。はい、まあ、こちらの方は雰囲気自体は変わりありませんでした。まあ、こうすんなり運んでといったタイプで、まあ、今回のメンバーで、先行多数のメンバーで展開面がどうかですけれども、まあ、調子としては維持できていると思います。はい、8頭の対戦です。5番のサンデープリンセスは出走を取り消しています。予想を伺っていきましょう。本命から、はい、まあ、8番のサイモン・ジルバですね。はい、まあ、やはり今回ちょっと先行勢が多数といったところで、まあ、前がごちゃつく可能性が高いと、まあ、そういったところからやはりまあ手堅い一足を買って8番サイモン・ジルバ、まあ、自力も B にならば上位です。まあ、気配も維持復
季後順調に来ていますし、まあ、中心はこちらの方を最適かなという気がします。はい、対抗評価どうでしょう。はい、まあ、4番の花色小町ですね、はい、こちらは先行タイプなんですけれども、まあ、昨年は B1 で構想していたように、まあ、B2 ならば当然自力は上です。まあ、昨年11月からしばらく休みは長かったんですけれども、まあ、こちらの方も復帰してからは順調ですし、まあまあ、メンバー的なものもあってちょっと、まあ、今年はまだそれほど勝ち星は伸びていませんけれども、まあ、前走きっちりチャンスのものに、したあたり、まあ、そこからまた順調に来ていると、まあ、今非常にまあ雰囲気もいいみたいですから、まあ、こちらの方もやはり、逆転は見込みたいです。3番でいきましょう。はい、まあ、休み明けがどうかですけれども、まあ、こちらで強い勝ち方をしている3番の銀ちゃん、やはりこちらの方 の前残りも当然警戒に入れたいです。はい、その後どこまで抑えましょうか。まあ、あとはまあ勢いのある2番スイートイレブン、まあ、それからまあしっかり調子が伴ってきた7番の真剣佑、まあ、このあたり、まあ、それからまあ終始は回しきれませんでしたけれども、まあ、1番のゼオランジも今はまあ好調のようですから、まあ、展開次第ではまあ食い込んできておかしくないと思います。はい、西村直也さんの話、前に行きたいメンバー揃って、ごちゃつくんじゃないかなという中で本命8番サイモン・ジルバに打たれています。前を行かせて今日は展開に見込める、今日こそこのメンバーで勝ちたいという8番のサイモン・ジルバ本命、逆転を見て対抗自力は上位という4番花色小町、その後3番の銀ちゃん、そして2番のスイートイレブン、7番真剣佑、紙面上印回りませんでしたが1番ロゼオランジュ、この馬にも警戒したいということでした。8番4番3番2番7番1番です。今日後半の解説は専門誌北陸西村直也さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。金沢競馬開催の3日目最終レース第11競争はサフラン賞、 B2 の特選距離 1500m、 出走馬をご紹介いたします。1番ロゼオランジュ、競馬体重 412kg、 前走との比較マイナス 3kg、 鞍上鈴木太一騎手、負担重量 54kg です。2番スイートイレブン、 442kg プラス5、松戸正也騎手 54kg。 3番銀ちゃん、490kg マイナス2、平瀬国久騎手54kg。 4番花色小町、420kg プラス6、柴田優馬騎手54kg。 6番江戸のテムペスタ、449kg マイナス6、藤田浩二騎手56kg。 7番真剣佑、450kg マイナス2、桂山光平騎手56kg。8番サイモン・ジルバ、457kg マイナス9、米倉聡騎手54kg。 9番ラフカディオ、510kg 増減なし、栗原大河騎手56kg。 以上8頭です。なお5番サンデープリンセスは出走取り消しとなりました。ご了承ください。第11競争サフラン賞 B2 の特選距離 1500m、 1頭出走取り消して8頭ご紹介しました。ババコンディションの発表やや重、最終第11競争発走予定時刻は5時30分です。
ずっとライバルだ。私たちは生まれた時からライバルだ。母から子へ、父から子へ、受け継がれる思い。次こそは、次だって負けられない。その続きは夢の舞台で。9月22日白山大商店。11レース、締め切り5分前でございます。締め切り5分前でございます。お急ぎください。あと5分で締め切りです。一旦窓口を離れてからの投票券のお取り替えおよび返金はできませんので、その場で必ずお確かめください。11レース、締め切り3分前でございます。締め切り3分前でございます。お早くご投票ください。あと3分で締め切りです。
11レース締め切り1分前でございます。締め切り時刻になりますと発見機が停止します。お急ぎください。あと1分で締め切りです。ただいま第11レースの投票を締め切りました。ご投票ありがとうございました。お買い求めの投票券は勝ち馬が確定するまで大切にお持ちください。発送までしばらくお待ちください。金沢競馬開催の3日目最終レース第11競走です。サフラン賞 B2 の特選距離 1500m5 番のサンデープリンセスが出走を取り消して8頭で争われます。本日も最終レースまでご覧いただきまして誠にありがとうございます。金沢競馬今開催の4日目最終日はあさって火曜日9月の7日に行われます。あさって4日目も金沢競馬にたくさんご参加ください。馬場の発表やや重で今日はレースが行われました。最終レースもやや重、1頭出走取り消して8頭、9番ラフカディを入って全馬ゲート内枠入り完了、スタートしました。まずは4番の花色小町、2番のスイートイレブン、2頭並んで抜け出してきます。9番ラフカディオンが今3番手、前3頭は差のない体勢で先行していきます。4番手内に3番銀ちゃん、外に8番サイモンジルバ、人気2頭 4,5 番手で並んで追走です。後ろ3頭やや離れて1番ロゼオランジュ、6番エドノテムペスタ、しんがりから7番マッケンユーです。線を切っていきます。前2頭が並んでいますが先頭はわずかに内2番スイートイレブン、首の差4番花色小町、一馬審査の3番手に9番ラフカディオ、3頭少し4番手を離しています。3馬審4馬審の差、4番手外に8番サイモンジルバ、内に3番銀ちゃん、
3番銀ちゃん、このあたりで手を動かして押し上げようとしています。後方離れまして1番ロゼオランジュ、6番江戸のテムペスタ、7番マッケンユー。前は3コーナー、先頭4番花色小町に変わりました。2番スイートイレブンはやや後退、変わって9番ラフカディオ、2番手に押し上げて400を切りました。この後ろから2頭が接近、8番サイモンジルバ、3番銀ちゃん、2頭並んで追い上げてくる。あとは後方から7番マッケンユーも追ってきた。4コーナーから直線、先頭4番花色小町、突き放してリード3馬身ぐらい、ムチを振るって8番サイモンジルバが追い込んでくる。差が詰まってきた。3番銀ちゃんこの後ろ、あとは7番マッケンユーが外から追ってくる。外伸びるサイモンジルバ、しかし4番花色小町が押し切った。ゴリ振り切りました。4番花色小町早め先頭、最後迫った8番サイモンジルバの追撃を退けています。勝ったのは4番花色小町、柴田優真騎手、4番花色小町勝ちました。2番手に8番サイモンジルバ、勝ち馬に迫りましたが2番手まで。3番手争いですが、追い込んだ7番マッケンユー、3番手に上がったかどうか。内は3番銀ちゃん、外と内離れた体勢。3番手争い、3番手争い、外が7番マッケンユー、姉妹伸びました。内は3番銀ちゃん、1番ロゼオランジュが5番手、この後ろに9番ラフカディオ。勝ったのは4番花色小町、花色小町が勝ちました。迫った8番サイモンジルバ2番手、3番手争い、7番マッケンユー上がったかどうか。内は3番銀ちゃんです。最終第11競走確定までしばらくお待ちください。スタートしました。まずは4番の花色小町、2番のスイートイレブン、2頭並んで抜け出してきます。9番ラフカディオが今3番手、前3頭は差のない体勢で先行していきます。4番手内に3番銀ちゃん、外に8番サイモンジルバ、人気2頭4、5番手で並んで追走です。後ろ3頭やや離れて1番ロゼオランジュ、6番江戸のテムペスタ、しんがりから7番マッケンユーです。線を切っていきます。前2頭が並んでいますが、先頭はわずかに内、2番スイートイレブン、首の差4番花色小町、1馬身差の3番手に9番ラフカディオ。3頭少し4番手を離しています。3馬身4馬身の差、4番手外に8番サイモンジルバ、内に3番銀ちゃん。3番銀ちゃんこの辺りで手を動かして押し上げようとしています。後方離れまして1番ロゼオランジュ、6番江戸のテムペスタ、7番マッケンユー。前は3コーナー、先頭4番花色小町に変わりました。2番スイートイレブンはやや後退、変わって9番ラフカディオ、2番手に押し上げて400を切りました。この後ろから2頭が接近、8番サイモンジルバ、3番銀ちゃん、2頭並んで追い上げてくる。あとは後方から7番マッケンユーも追ってきた。4コーナーから直線、先頭4番花色小町、突き放してリード3馬身ぐらい、ムチを振るって8番サイモンジルバが追い込んでくる。差が詰まってきた。3番銀ちゃんこの後ろ、あとは7番マッケンユーが外から追ってくる。外伸びるサイモンジルバ、しかし4番花色小町が押し切った。ゴリ振り切りました。4番花色小町早め先頭、最後迫った8番サイモンジルバの追撃を退けています。
11レース払い戻し金額をお知らせいたします。単勝式4番2040円、副賞式1着4番280円、2着8番120円、3着7番180円。枠番連勝複式4と8の組1310円、枠番連勝単式4と8の組4070円、馬番連勝複式4番8番1380円、馬番連勝単式4番8番4060円、ワイド4番8番380円、4番7番1000円、7番8番170円、3連勝複式4番7番8番1330円、3連勝単式4番8番7番1万7590円。以上でございます。